ラブスマイルのフルスロットル。ごちそうさまでした。ごちそうさまです。さあ後半戦、はい、台を変えます。かなべさんは、はい、浴衣効果現れず、そして私も自分自身にちょっとね技術のなさといろんな反省を踏まえた結果、まあ、うろちょろして、個人的に戦国コレクション2を撮りました。はい、私は一応ハーデス撮ったんですけど、今戻ってもしオキドキが出たらオキドキに映るかもしれないです。うん、いろんな可能性ね、ハーデスさんも秘めてることは私も十分承知しておりますので、おい、で言ったら前回ねそれでねまくった経験もあるから、はい、はい、いろんな奇跡というか可能性を信じて後半戦行きましょう。そうですね、うん、頑張りたいと思います。もしかしたらオキドキに行くかもしれないけど、そう見ながら、あ、もしかしあのハーデスで使いすぎたら、うん、ノーマル行くし、うん、うまくやっていこう。はい、というわけで後半戦、はい、行ってまいります。行きまーす、頑張ります。はい、というわけで後半戦、なんか今戻ったら先行レがあと2台空いてたんですか。目に見える視差としては全部同じ条件だったので、あの変わらず角で行きたいと思います。あ、鬼ヶ島チャレンジのちょっと広角に入ってるじゃん、ラッキー。そう、大事に打っていこう。あ、抜けちゃった。弱チャンス目、演出は弱い。破天が続く。んー、でも弱い。あ、ちょっと強くなったけど、お、もしかしたら鬼ヶ島に入んないかな。お、入った入った。鬼ヶ島チャレンジ突入ですね。多分もしかしたらさっきの、あの鬼ヶ島チャレンジ高額残ってたから間に合ったのかな。まあこれでこのコレ数を貯めて一応資産もあるから。でも一個も子役揃わなくても、あの無限に入るからそれはそれでチャンスなので、最悪なのはラスト1回で子役1回引いちゃうこと。あ、引いちゃったね。結構いい、90。お、本当はレアよく引ければよかったけど110。でも単行部できずだから B にもいない可能性が出てきた。でもまだ、あ、でも強い演出来たよ。あ、ループしました。鬼ヶ島チャレンジこれはいい。このループは助かる。これでだいぶなんか投資が助かることになった。多分もしかしたら天井行っちゃうかもしれないけど、もうなんか230これぐらいは稼いだ気がする。200これは稼いだ。お、レア役引いた。あ、よかった入った。さっきの弱チャンス目からかな、ラッキー。まあ高設定の方が入りやすいんだろうなとは思うけど、でもやっぱその、あ、でもあと300これ以内だからまだ喜ぶのは早い。300これ以内で単コブだから850ゲームぐらい。そうで、鬼が、鬼のセリフが弱気になったら100これ以内なの。お、レア役かな。あ、違う、リプレイで100これは珍しい。めっ
倒さない。でも今のはでかい。ね、あともうちょっとだから、あともう一回ぐらいループしてもらって。さあそれでは後半戦ハーベストと生まれたいと思います。まあね、当てないと話にならないんで頑張ります。あ、でも早めに移動するかもしれない。ハーデス好き。なんかね、出た当初は全然打たなかったんですけど、凱旋が出て、なんだろう、ハーデスのが可愛いじゃんって思って触るようになって、そっからは結構プライベートでも打つこと多くなりましたね。お、あ、中断機だな、じゃない、フェイクリップかい。いや、もう移動しようかな。なんだろう、あ、来ちゃった、どうしようかな。もう1000円だけ打つ、もう1000円打ってダメだったらちょっと周り歩きます。ヘルゾーンのあれが来てたのでないことを確認して、遅れた気がする、気のせいかな。おお、やべえ、ゴッド引いた、やべえやべえ、やった、120回転、遅れからゴット、やった、俺やで、せーイエーイありがとうございます。初、初じゃない、収録では初ゴット、人生2度目のゴットです、ありがとうございます、やった。ゴッド引いた、あ、本当びっくりした、もうなんかイエーイ、ゴッド引きました、本当5本で引いた、本当、わわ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 わ、やったよみんな、こっから頑張りますんでお願いします、ありがとう。私の時間です。一回でもあのワンワン以外が見たいよね。ちなみに人生初のゴッドは犬犬ハーデスで3000枚ぐらいで終わりました。なんでそれを伸ばしたいですね。もう気にしない方がいいのかな。目標は2000枚あ、やときだ、中断リップでお願いします。あ、2500枚にしようか、ただちょうどミヤンがちゃんと上限まで使ってもチャンス、はい、今日こればっかり
これ3回目吐きそう。はい、 2.25 枚。ここから3つ何が出るか、まあ頑張る。ありがとうございます。初当たりの軍資金で迷惑をかけることはあんまりなさそう。お、強いね。お、プレミア、これは AT 当選でいいんじゃないかな。私も投資5000円で 5K で当たりを引けました。ゲーム数320ゲーム、はい、オーイエース。さて問題はシナリオです。何が来るかな。もう決まってますからね。味方の男なのでシナリオは3以上、3か5が濃厚ですけど、でも4とか6の可能性もあるので、でももし3か5だったら難しいな。 1% か 10% だから、ここで7を揃えるか AT バトル中にレア役を引いて書き換えるか。お、スイカかな。あ、頑張れ頑張れ、上乗せ続かないかな。うー、弱い。お願い。よし、チャンス目で20ゲーム。ロボにはいかないかな。うん、いかない。でも本当ね、ここで大事なのって強チェリーで、強チェリーは絶対上乗せなんだけど、なおかつ無限切りっていう特化ゾーンに 19% で入るから。お、どっちかな。あとスイカも 10% しかないけど乗るとでかい。次だからバトル次第、まあ多分負けると思う。 1% か 10% が引けなかったら負ける。お願いします。あ、もう男大体。あ、1回チャンスアップ。チャンスアップしたけど
もん。おお、勝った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 。ちょっと待って、またシナリオが分かんなくなったよ。いきます。あ、女の子だった。4か6だから4以上確定なので、まあ、だいたい4か6。4の場合は 50% クリアしたら全部あと 80%。 6だった場合は全部が 50% だから、まだその赤ステージが出るまではもう6の可能性が高いとは思うんですけど、アジアは全部の可能性があるので。あ、でもよかった、まだマシな方を引いた。まあ、確かに 1% か 10% とか引けるわけないから 50% 引いたのは確か。ああ、でもこれ 50% 以上だ。セリフで 50% 以上とか、まあ 80% ぐらいにいるよっていう示唆もあるんだけど、今のは多分50か80か100のパターンだから 50% の可能性が全然あるセリフでした。どうかな、せめて女の子、男、やばいな、チャンスアップがない。これはちょっとやばい。あ、最後だけ。あ、勝った勝った、よかったよかった。あんまりチャンスアップが少なかったから怖かったけど、よかった。あ、よかった、シナリオいい方、 80%。 はっきりした何ですは決まってないんだけど、もう、絞られてきたのが4か、まあ、一応4、5、7、8のどれかにはいる。で、8の場合は、うん、だからその可能性って相当低いから8はまず除外されるじゃん。で、7はオール 80% だからまだ可能性あるとして、まあ、5の場合は1セット目が1であと 100% だから、でも 1% を引いた確率なんか全然ないから、もうほぼほぼ4だと思う。 50% から全部 80%、 2セット以降は全部 80% なので、頑張りどころでございます。現状報告、110枚。2個目いきます。はい。ない。おお、やべえ、来た。来た。やばい。過去100、100、130、200、300。お願いします。あ、お腹痛い、お腹痛いなんかお腹痛い。頑張る、目標平均の300ね。たとえ来ないけど、どうした、どうした、どうした？どうした？
自分でやろう。ちょっと休ませてあげよう。ちょっと何か間違えてるみたいだから、ちょっとね、ちょっとお仕事だよっていうのを分かってもらうためにちょっとね休憩取らせる。ちょっとお茶飲むね、ごめんね。おかしいな。出番なのにお仕事っての分かってないみたいなので、ね、今もうちょっと一回やってみようか。ほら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 乗せないとかね。おお、まあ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 30って。ほら来た。写真撮ります。やったやったやったよ、みーやん。もうなんか後半に来てラブスマがちょっと元気を取り戻してきました。あ、女の子だからチャンス。復活あるかも。よし、復活、復活。コアッパ目が、大丈夫。もうこの先いくら男が出たって何もビビることはございません。お、またレア役。あ、スイカがいい。チャンス目、プラス20ゲーム。これでも青か、赤が 86%。 でも青でも揃うときは揃う。そうだ、ダブル7揃えが1000何分の1なんだよね。ダブルの場合は1セットプラス100ゲーム以上の上乗せだから、そっちのがでかい。カモニー、もう誰が来ても怖くないこのゲームは。はーい、5セット目、結構味方、あ、この子の味方男です。あ、ここまた気合が入るところだ。あと1、2、3、あと3回、8までいけば大丈夫だから、あと3回勝てば世界制覇です。うん、男。あ、よかった。もう不安すぎる。
まあ、6の国ですけども、まあ、最低限は世界制覇、ここを最低限です。せっかくシナリオ4を引いたので、あと 80% が続くから、まあ、大体1100枚200枚いくでしょうが、しかしまだあと国が3つ残ってるうちに、なんとかして無限切り、それか2人のコレクション、これ引いたことないから難しいけど、それかロボニャンドライブで、まあ、ロボニャンなら7ストックできるだけだから何とも言えないけど、まあ、でもどれか、特に無限切りは目標としたいところなので、そこは引こうと思います。まず強チェリー、もうチャンス役からでも可能性あるけど、ちょっとこの左腕にかけて頑張りますとか言って、この1回転目は強チェリーだったらかっこよかったんだけどね。いや、また男だ、ちょっと待って、怖いな。これちょっと怖い。5分の1引いたかもしんない、引いたかもしんない、なんか言うから。いきます、復活お願い。あ、しない。5分の1引いちゃったじゃんやばい。なんかやいや言ってたら6の国で終わってしまいました。頑張ろう頑張ろう、全長もう決まってるとは思うんだけどですよね。あ、天国いなかった。とりあえずなんかいい台ないかだけは探してみる。あー、ゴーゴージャクラ、まあ、花火で始まり花火に終わってみましょう。もうユタはイケイケどんどんなのでお任せします。来た、うん、うん、うん、開けたの、一枚掛け、真ん中に花火でしょ、あれ、催促されちゃった。お、だよじゃーん、あ、やっと来た、やっと出勤、乗らんのかい。もう一回来るよ。800ゲーム2500枚、ラスト1個、最後の1個、犬以外でお願いします。犬以外お願いします。タイ、うわ、ひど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 、やばい。今回のはお仕事してくれる子かな。とりあえず様子見ようか、様子ね。お願い。
は欲しいな。正面。いいよ出番少なくてごめんね今日。まあ、びっくりした。もうびっくりさせないでよ。あと300、終わらせたくないな。ゴッドゲーム実践終了。お疲れ様です。さあ今日は朝からの流れでね、はい、私、まあ、一緒にねだけど花火打ちましてですね。あれですね、条件使っちゃったんだよね。おう、レギュラーが2回でドンちゃんが1回だってよかった。デック引いてた、しっかり忘れてた。でまあ、そのマットやめちゃってね、後半戦先行で行ったんですよ。ですね。そしたら尾根ヶ島が結構ループしてくれて、投資 5K で AT 引いてくれて、それがシナリオもうおそらく4でしょうと、50%、80%、80%、80%、 なんだけど、まあ世界制覇まではできずに6回で終了しちゃったんだけども、まあでもそれでもちょっと1000枚近いメダルをちょっとだけ持って、うん、で最後ねいろいろ考えた結果、ちょっと乗り打ちって言葉になんか甘んじて、でまたちょっと朝よさげだった花火に移動してちょろって言ってやめたんですけど、まあ、結果投資が750枚、はい、回収がまあその花火レギュ1回で終わっちゃったんですけど、まあ回収700枚、はい、トータルマイナス50枚っていう、まあなんだろう、偉いよね。偉いっていうのが偉いね、カミソリ負けぐらいな、なんかそう、うん、あのまた過去あったなっていうような感じの結果になりました。全然怪我に入らない怪我ですね、うん、そういいと思う。あんまり足引っ張らない。でも乗り打ちってこうかな的なそういう立ち回りだったかな、うん、先行ではちょっと勝負しちゃったけど、うん、でも結果オーライってことで、はい、私マイナス50枚でございまして、 OK です。私、うん、花火が50枚じゃなくて5K5 本で5本持って、
後半戦何行こうかなってフラフラしてでも置き時が空いてなくて、うん、置き時も見える歯です、うん、ゼロ回転の台通常台を打って4戦で飽きて今早いそうもうねなんだろう結構されてねえなと思って、うんうんうん、多分何もされてないだろうなとそっぽい感じ据え置きかもわかんないぐらいでゴッと引いちゃったんだ、うんうん、なんかね私だからふってこう遠い目しながら来たから、うん、なんか最初言ったじゃん2使ったら来るねって言われててでいきなりふわってきて私まだほら3軒か4軒ぐらいの時にもう2使ったのかなみたいなって思ったらすっごい微笑ましい笑顔でよかった引いてたってねえ、ちょっとすぐ見に行っちゃったけどそうねそれがねペル結構ねハーデスハーデスハーデス降りたんだハーデスマジかそうすごいよすごいよ聞きたいペルセポンでね150ハーデス430もう一個300いや私これちょっとあもうこれでってところは配信されてるけど、うん、動画楽しみにして超見るそう犬だったらどうしようとか言ってたらもういい感じでやばいねまだ終わってないんですようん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 3500枚ぐらい出て200ゲーム以上残ってる、うん、で、ま、仮想収支ですけど投資が200枚で最初4200枚、うん、で、まあ、4000枚はプラスだろうとでもしかしたらこれ5000枚超えちゃう可能性もあるよねいやでもループストックはないんじゃないかなでもね本当に低設定なんですよ分からないよ明らかな低設定でああ明らかなあのでもモードが上がらないもう引きがちでしょモードが上がらないなんだろう私がやれてないのかこうコミュニケーションが取り切れてないのか分かんないけど十分やれてると思うよそこの辺は、ね、ゲーム数が上乗せが下手くそで明らかにこうなんだろうやれないゴッドでも戦ってるでしょあそう、うん、すごいと思う初期ゲーム数だけで何とかしてるゴッドみたいな いいと思うよだっていいですか結局2人で投資950枚、うん、回収4900枚で、うん、プラス3950枚なんですよ、うん、もうユタン様様でございましたよなんかこのね本当は多分綺麗にプラス4000枚なんだろうけどこの50枚もうね、右隣が超いい台なのあ、そうなんだそう、もう超絶対と上なので、いいなと思いながら見てるんだけどもう全然、やっぱ、なんだろうなやれてない、私がでも十分だよ、だってプラス3950枚ですこのちょっとね、負の連鎖が続いてた関東戦で確かにあ、関東戦って言ったらあれかもしれないこの、ね、ここ最近のここ最近いやー素晴らしい、まだあるにしても、まあ、とりあえず終始今回の終始はここまでここまでっていうことなんですが、まあ、ゆうたんこれからも頑張ると思って、あの最終的な結果この辺に出一応出してねちゃんと出してねメダルとかもちゃんと写真撮ってね、うん、待って出して、ね、送るからちゃんと載せてねでもやっぱ今日の勝因としてはやっぱさ、うん、もう大移動完璧だったじゃない結局だからかなうんまあ花火もさ、うん、なんだろう、まあ、分かんないながらも打っててなんかじゃあちょっと他も見ようかってなんか流れになったじゃん、うん、お互い、うん、でそれでフラフラしててでゆったんは本当にオキドキかハーデスってあの珍しく譲らなかったの珍しいの本当彼女がそういうの でそんな中でハーデス選んだ、うん、で私はもう自由気ままに先行で選んだそれがでもそんな変な深追いせずに、うん、どなく両方当たってで片やのビルっていうまあ本当乗り打ちの完璧綺麗な形なんじゃないかな私乗った方イエーイイエーイねまた今日もねパラッと来たディースト店様はいね稼働割と良くてねうんなんか置き時が全然上がらないそうだね置き時すごかったね全然上がらなかったねやっぱ置き時割といいのかもね、うん、30杯結構良かったね今日うん海じゃないや花あの結構出てたんでいいなと思って、うん、ねまあ我らはちょっとねまあでも楽しかったね花火もなんだかんだ言って、うん、私が楽しかったっつってもちょっと説得力ないかもしれないんだけどいい勉強になりましたそうですあのちゃんとできる人が打てば、うん、楽しみなんだね、でもそれ以外にちょっと見せ場がちゃんとあるのでね花火打ちたい人おすすめ11台もあるしそうだね、うん、確かに朝一埋まるしね、うん、埋まってたよ ねだからちゃんと使ってるんだよ、うん、毎日ねきっとなんで花火打ちたい人はぜひおすすめおすすめです私たちもよかった来て打った甲斐がありましたっていうはいだよねいやー練習しようでもゆったんがねそうだ
コンの結果をこの後私は待ちたいと思います。あのカメラに弱いっていう終わったらもっと飛べると思う。ゴットインゴットインゴットと、あんまりよくは言わないでおきましょうというわけで今回は大勝利ということで、はい、ありがとうございます、ね、はい、またじゃあ次回につなげましょう、はい、ありがとうございました、はい、お疲れ様です。また次回。